はい、皆さんこんにちは。火曜日はちょっと前から思ってたんですけども、ママもちょっとおしゃべりしたいなと思いまして、今日からおしゃべりしましょう。今ちょうどダディが子供たちを迎えに行っていて、私一人なので、なんかダディがねいるとちょっと落ち着かないので、ダディがちょっとね子供を迎えに行った隙を狙ってちょっとお話しますよ。でね、何をお話ししたいかというと、今日はね家計についてちょっと話したいなと思います。なんでかっていうと、今まで結婚してからずっとダディの会社が子供たちの学費ですとか家賃ですとか光熱費に至るまで全て払ってくれてたんですね。ダディ会社を辞めてから2年経つんですけれども、辞めてからの1年間はまだ会社が払ってくれてたんですよね。去年初めて私たちが自腹を切った、初めてだからその家賃を払い、学費を払い、光熱費も全部払ったんですけども、今まで気にしてみたことないんです。ガス代とか電気代とか、だから電気とかもいけないんですけども、つけっぱなしにしたりとかしてたんですけども、でもね会社を辞めてからちょっと本当に頑張って節約しようということで、電気消せ、その部屋の電気、もう特に階が本当にうるさいんですよね。リアリコにトイレの電気消せって言って、今ね家計簿とかをつけなくてもいくら銀行から出たっていうことで銀行でそういうの全部見れるんですね。すごい便利ですよね。学費だけじゃなくて学校関係であるとか学用品ですとか、それにかかったお金、そこのボタンをポンと押して1年間っていうのを選択して見ると合計になって出てくるんですよね。家に関するホガールって言うんですけども、家、光熱費、ガス、電気代、水道代、全部合わせたのが出てきます。皆さん、どのぐらいかかると思います？スペインってどんなイメージですか？そもそも。日本よりも安いってイメージですか？食べ物は多分日本より安いと思うんですよ。日本って高いですよね。じゃあちょっと見ていきますよ。まずは家賃から。この家の家賃、いくらだと思いますか？ちょっと寒いけど外からね。ここを通っていくと、ここに車を入れて、こっちが家です。で、ここが夏よく利用したプールだよ。こっちにもある、こっちある。あれ？いくらだと思いますか？はっきりとは言わない、大体ですよ。あのね、家賃、それとプールのメンテナンス、あと庭師さんが来るんですけど、そういうのひっくるめて大体6万ユーロ1年間で。ここはバルセロナから車で20分ぐらいの郊外で、ちょっと山の中になるんですけれども、なのでこの一軒家でもこれぐらいで借りれるんですけれども、やっぱりバルセロナの市内になると、こんなの借りようと思ったらもう本当に200万円ぐらいかかると思います。私たちが昔住んでた一軒家じゃなくてアパート、ここは4部屋のアパートだったんですけども、そこでだいたい3500ユーロだって、だいたい40何万円ぐらいですね。まあもちろん日本の東京に比べたら全然安いと思うんですけれども、ここはバルセロナって、マドリッドが首都で、バルセロナは今大阪みたいなもんかな。なので大阪とどうなんでしょうね、家賃はわからないんですけど、そんなには安くないですよね。だからで、その次がメインになるものって言えば学費なんですよね、子供たちので。学費はね、こちらのイギリス系のインターナショナルスクールに行っていて、そこは私立 なので1人1年間150万円ぐらいですね。スペインはダディの仕事でいたということで、もうここにいる必要がないので、引っ越そうかなって考えて日本のインターも見に行ったんですよね。そしたら日本のインターの方がやっぱりちょっと高かったですね。200万円以上は数字したので、1人日本のインターよりはちょっと安いかなと思います。だからもしかしたら勉強のためにこちらに留学される方もいるんじゃないかと思います。少ないかな、そういうされる方だったら。あ、そうね、イギリスとかアメリカに行きますよね、英語だったら。で、あとは私がすごい高いなと思ったのは水道代とかユーティリティ、光熱費ですね。光熱費はすごく高いと思います。もうもちろんここ大きい家なのでそれだけお金がかかるのかもしれませんが、水道代がですね、だいたい1年間で30万円、だから1ヶ月2万円ぐらい。はい、多分ね、この水道代と電気代が高いのってこのスイミングプールのせいだと思うんですね。こうやって冬でも全然使わないんですけども、水はキープしていて、この水フィルターでパンプ、フィルターを通してきれいにするっていう作業を1日何時間か行って、ロボットも1日数時間動いて、であと
ね、水も少なくなってきたら足すみたいな感じで、水道代と電気代は高いんだと思います。ガス代が結構高いんですよ。なんでかって言ったら、ここ床暖房で、床暖房全部ガスによって、ね、温められていて、切ることができないんですよね。切ったら最初から全てを温めなきゃいけないために、だからずっと冬の間つけてなきゃいけないんです。どこかの部屋を切っておきたいなと思うんですよ。例えばもう上とかすごく暑くなりすぎて、窓を開けてなきゃいけないぐらいになってしまうんですね。うん、今度住むところは床暖房ないところがいいな。スペインだったら特に、スペインはそんなに寒くないのでね、と思ってます。ガスは1年間で40万円だから35,000円、1ヶ月、高いですよね。電気代は10月までで3,000ユーロだから、ね、大体1ヶ月これも4万円で、4万円かかるっていうのはすごく高いので、スペインってね、選べるんですよね。もっと安いところとかに変えれるので、別の会社に10月から変えて、でまだ そこから請求が来てないので、うん、ちょっと半額くらいになってることになってるといいなと思うんですが、どうでしょうね。そうですね、あとお金がかかるのが食費、洋服代ですね。食費は去年はね、コロナの外出禁止とかであんまり外食できなかったんですけども、それでも子供が6人いて、ジュンも3月までここにいたし、ちょくちょく帰ってきてたのでね、トモヤもずっとなんか1月はここにいたし、それでかな、家族さっき8人ですからね、家族8人なので、食費いくらだと思いますか。家族8人で大体もうレストランあんまり行かないで、まあ行きましたよ、そりゃね、夏とか。ロックダウンが解除になった6月からちょっと行ったんですけれども、レストラン、スーパーで買うものすべてひっくるめて、1年間で21,500ユーロ、だから1ヶ月1800ユーロで20万円ちょいですね。まあそんなもんなのかな。だから交際費とかも合わせてですからね、飲みとか。安いんじゃないですかね、もしかしたら。どうでしょう。8人ですよ、この家族。ね、洋服がやっぱりね、子供たちがすごいかかるんですよね。貝も数も成長していて、季節ごとに買わなきゃいけない。で、靴も季節ごとに大きくなるんですね。なので洋服とか靴とか、そういう装飾類、まあ、バッグとかいろんなものが1年間で12,000ユーロだから、1ヶ月12万円ぐらいですね。あと電話料金、インターネットとか電話料金、携帯6個、あとインターネット、テレビ全部合わせて1ヶ月5万円ですね。どうですかね、日本に比べたら高いでしょうか、安いでしょうか。私たちも今まで本当におんぶに抱っこで、会社がね、いろいろ払ってくれていて、まだまだ子供たちがね、ちっちゃいのに、ダディ働きな、まあこれからちょっと今ディプロマを取って仕事ができればなとは言ってるんですけども、家もね、この今までこの子にずっと家賃を払いながら住んでいたけど、家賃を払うよりもやっぱり一軒家買った方がいいかなと思って今探してる状態で、またそういうのも報告していきますね。スペインでね、子供4人いたらいくらかかるかということをお話ししたんですけれども、参考になればいいかなと思いますが、でも参考にならないかな。なんかスペインに来てね、わざわざ英語のインターナショナルスクールに行く方もいないと思いますし、全然参考にはならないと思うんですけども、スペインに留学したら多分ね、ローカルのスペイン語のための学校に行かれると思うんで、こんなにお金学費にかからないと思います。スペインはすごくいいところで、私たちも本当に子供たちは、まあ、全員今まで住んだ国の中でスペイン一番好きだっていうぐらい好きなので、ここにね、私たちも残りたいなとは思うんですけど、まあどうするかちょっと今のところ考えております。これからもね、こうやってちょっと締めにならないかもしれないんですけども、こうやっていろんなことを話していけたらと思います。なんか話してほしいこととか質問とかがあったら、インスタでコメントしてください。ではまたお会いしましょう。